鯛の浜で撮影してですね、ほんで海空はどうなんだと、台風16号の影響がね、どんな感じかと思って見に来たらね、誰かやってはね、まあ乗れるか乗れんか小難しい波ですけどね、波が大きいです。鯛の浜はたくさんいました。さっき取ってきたんですよ。ですからまだ取って帰って鯛の浜の数字やります。うわー、波しぶきがこってレンズに波しぶきが。はい、鯛の浜帰ります。